大丈夫だって、クラスが離れたからって同じ階なんだし、休み時間には会えるでしょ。ユージがいないと私寂しくて死んじゃうかも。僕の彼女ミク、かわいい。ちょっとやきもちやきなところはあるけれど、すごくかわいい。おいユージ、先生来たぞ。おう。じゃあミク、また後でね。うん。でもこの頃はまだ知らなかった、ミクにはもう一つの顔があること。怖っ。僕のモンスター彼女第一章、束縛。頑張れユージ、頑張れ。付き合い始めたきっかけは、陸上部のエースとして活躍する僕をミクが好きになってくれたこと。頑張れユージ。お疲れ様。ありがとう。めっちゃかっこよかったよ。どう、うん、一途に尽くしてくれて僕にはもったいないくらいだいやー疲れた。ところが、なんかあった？めっちゃ不機嫌。ユージ。おう、ミクどうしたの？ねえ、さっき山内さんと話してたでしょ。山内さん？ごまかしてもダメ。ほら。は？いや、なんでそんな写真撮ってんの？そんなことどうでもいいの。ユージの彼女、私だよね。クラスが別々になったからって浮気しないでよね。他の子と話したら浮気なんだからね。ごめん。いや、でも本当にミク以外の女の子なんて何とも思ってないからさ。本当に？じゃあ約束して、私以外の女の子と絶対に話さないで。え？視界にも入れないで。いや、それはちょっとさ。は？ユージのことこんなに好きなのに、なんで分かってくれないの？分かった、分かったからさ。分かってくれたらいいの。じゃあ教科書にこれ貼って。おう。お前何そんなに貼ってんの？仕方ねえだろ、彼女が貼れって言うんだからさ。プリクラはミク曰く浮気防止のお守りらしい。まあこれくらいは我慢するか。ユージ調子良さそうだな。大会まで2ヶ月だよな。うん、頑張ろうぜ。あ、何服着てんの？痛いけどさ、ちょっと心配しすぎだよ。もうほら、放課後は部活だって分かってるでしょ。そうだよ。だって別々のクラスになってからユージと一緒にいる時間が少なくなったでしょ。だからユージに何かあったらって思うと、いても立ってもいられなくって。何かって？怪我とか、他の女の子と仲良くなったりとか。あのさ、いちいち大げさなんだよ。お、別に浮気なんてしねえよ。
いいぞ、ユージ。よく言ったぞ。バカ。私がこんなにユージのこと心配してんのに、なんで分かってくんないの？ユージ、どうしたんだって？いや、ほら、昨日チャリで転んじゃってさ、参っちゃうよ、ほんと。僕は、嘘をついた。マジかよ。お前、もうすぐ大会だし、怪我してる場合じゃないよな。しっかりしろよ。わかってるよ。なんだよ。お前、何かあったら相談しろよ。いつでもいいから。ありがとう。おい、ユージ。ん？まだ彼女来てるぞ。ごめん。めっちゃ動揺してるね。ユージ、昨日はごめんなさい。私、ユージが本当に大好きで心配でついあんなことしちゃって。あー、飴とムチね。もう絶対あんなことしないから許して。お願い。もういいよ。怒鳴った俺も悪かったし。てか、まあ、よく考えたらさ、それだけ俺のことを思ってくれてるってことだよね。あ、これお詫びの印。え、早起きして作ったんだ。マジで？うん。おお、すげえ。なんか手作りとか初めてだったからあんまり上手じゃないんだけど。ユージ、あーんして。はい、あうん、うまい。あ、よかった。その後もミクの焼き餅は収まらなかった。でも喧嘩のたびに信じられないくらい優しくなるミクを僕は許し続けた。そんなある日。お待たせ。うわ、ありがとう。うん。記念日？ん？記念日どうしよっか。記念日？何の？え、忘れちゃったの？来週の日曜日、付き合って1周年。どうする？遊園地なんかいいかなって思ったんだけど。どう思う？ごめん。来週の日曜大会だわ。次の週じゃダメ？ひどい。陸上と私どっちが大事なの？いや、どっちって、そんなのどっちも大事だよ。どっちもってどういうこと？大会が何なのよ。絶対記念日はデートでしょ。いや私のこと好きって言ってくれたのに。嘘つき。いや好きだよ。いや好きだけど、私その日は一緒にいたいって思って、記念日のデートずっと楽しみにしてたのに。ごめんごめん、ミク。泣かないでよ。ごめん。ユージは私の全てなの。僕は大会を目指して今日まで厳しい練習に耐えてきた。だけど、こんなに僕を大事に思ってくれる人が他にいるだろうか。いるよ。間違った愛だから、これは。分かったよ。次の日曜デートしよう。え、いいの？ありがとう、ユージ大好き。